皆さん、こんにちは。経済アナリストの森永卓郎氏が2024年10月9日、日本放送、柿花正あなたとハッピーに出演し、癌闘病の近況と日本経済の行く末について語りました。生命を脅かす病と向き合いながらも、経済アナリストとしての鋭い分析と提言を続ける森永氏の驚くべき生き様と日本経済の未来についてお伝えしたいと思います。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。10月21日のラジオ番組で、森永氏は森永卓郎ですと元気な挨拶で登場。司会者から本当にお肌ツヤも良くてと声をかけられると、なんか最近ね、死ぬ気がしないんです本当に、と意外な告白をしました。実は当初膵臓がんと診断されていた病名について、よく調べたら違ってよくわからないということで、と説明。先週詳しい検査をしたんですけど、まだ診断は出てないんですけど、がんの浸潤っていう冠動脈の周りにモヤモヤができてるんですけど、大きくもなってないし小さくもなってない。ずっとこの1年近く拮抗状態が続くっていう、お医者さんも見たことがない。だいたいどっちかに偏って、死んじゃうか治るかどっちか、死にもしないし治りもしないと得意な病状について語りました。ただしこの治療には毎月100万円以上の医療費がかかると明かし、実は今番組始まる前にクレジットカードの限度額をチェックしていたら、もうパンパンでもう使えないみたい、別のカードで払いましたと、経済アナリストらしい現実的な懸念も口にしました。多発性骨髄腫を公表している元計算官僚で経済学者、経大大学院教授の岸博幸氏との対談本、遺言絶望の日本を生き抜くためににについても言及。昭和芸能対談本の帯には本当のことを言って死のうという森永氏の言葉が掲げられ、本の中では、私はなんとものすごい免罪符を手に入れた、何かというと、もうすぐ死ぬというカードですと述べています。この発言について森永氏は、今まではタブーを口にすると抹殺されたんですけれども、もうすぐ死ぬやつを殺しに来る人っていないんですと説明。岸さんもそうですし、泉房穂さんでさえ超えてはいけないラインというのはきちんと守っている。でも私は完全に自由です、降格打法ですと現在の立場を語りました。そして対談相手の岸氏について、若干違うのは、私は余命4ヶ月って言われて、岸さんは余命10年と、あえて余命の違いにも触れました。森永氏は昨年末にステージ4の膵臓がん闘病を公表し、最悪は2ヶ月なんですと余命宣告されていたことを明かしていました。一方、岸氏は昨年1月、5年ぶりの人間ドックで多発性骨髄腫が判明し、テレビ番組で余命10年と宣告されたことを話しています。私はあの世の存在を信じていないんです。現世が全て。だから何も持たずに生まれ、何も残さず去る。それを実現するのが、私にとっての終活ですね、と語る森永氏は、今も驚くべき行動力を見せています。9月下旬の早朝、埼玉県所沢市の自宅近くにあるマイクロ農園で、森永氏は長ナス、ピーマン、オクラといった野菜の収穫を楽しんでいました。これは私の提唱する資本主義の奴隷になるのをやめて田舎か郊外に引っ越す、都会中生活の一環で、コロナの時期から始めた一つの社会実験です。資本主義に対抗する生活モデルとして、20坪の畑を借りて食料の自給を目指しています。金に縛られない生活ができるのが最大のメリットですね、と説明します。最高90キロ近くあった体重は現在50キログラムまで減少したものの、1日18時間は仕事をこなすという驚異的な生活を続けています。体調は絶好調なんですよ。末期のがん患者ということさえ除けば、どこも悪いところはありません、わら、と
明るく語る姿が印象的でした。医師から来年の桜を見るのは難しいかもしれないと事実上の余命宣告を受けながらも、自由診療の血液免疫療法と免疫療法薬オプジーボを併用して小康状態を保っています。9月13日には岸博幸氏との共著遺言絶望の日本を生き抜くためにを刊行し、財務省支配からの脱却と日本の株式市場バブル説を力説しました。今も1日18時間は仕事をしています。教授を務める獨協大学の秋季授業も始まりましたし、おそらく日本初となる背筋が凍るような投資家向けの寓話集の単行本の原稿も執筆していて、最終版に来ていますと精力的な活動を続けています。昭和芸能保有株式のほとんどを売却して生前整理を進める中、唯一タカラトミーの株式だけは手放していないと言います。私は筋金入りのトミカコレクターで、株主優待のプレゼントであるオリジナルのトミカとリカちゃんはもらい続けたいと思っているので、わら、と、その理由を語りました。そして、10月1日の国会首班指名選挙で自民党新総裁の石破茂氏が内閣総理大臣に選出されたことを受け、森永氏は衝撃的な予言を行いました。85% の確率で高市早苗さんが選出されると思って総裁選を見ていましたが、どうしても高市政権じゃ困るという方々がいたんでしょう。石破さんの首相就任で令和恐慌の到来は確実です。9人いた総裁選候補者の中で最も増税に寛容だったのが石破さんでした。彼は経済の専門家ではないので、すっかり財務省に洗脳されている。今後の大増税、社会保障カットは確実です。私は新総裁が決定した金曜日9月27日夕方の段階で、翌週月曜日の株価暴落を予言しましたが、まさにその通りになった。今後消費税は 15% に向かって突き進み、バブル状態だった日本の株式市場は弾けます。日経平均は年内にも1万円台、最終的に3000円台にまで落ちるでしょう。住宅ローンの変動金利も間違いなく 0.15% は上昇しますから、株をやっていない国民にも大きな影響が及ぶと思います、と厳しい経済見通しを示しました。一方で同い年の石破新首相については、石破さんは私と同じオタク人間、友達はいなくて軍艦や戦闘機、鉄道のプラモデルを美しく仕上げるのが何より幸せという人なんですよ。私が行く秋葉原のプラモデル店に石破さんも通っていたので、その新生オタクマインドは手に取るようにわかる。オタクに悪い人はいません。石破さんは周囲の言うことを聞くいい人なんです。ただ総理がそれだと強力なリーダーシップを発揮するのは難しいと思います、と独自の視点で分析しています。いかがだったでしょうか。今回は森永卓郎氏の近況を見てきました。庶民派の経済アナリストとして人気を博してきた森永氏は、日本国民への最後の警告として、日本株は売り一択です。老後になって路頭に迷う人を一人でも減らしたい。それが、人生が残り少なくなった私の最後の仕事かなと思っています、と語ります。何も残さないと言いながらも、最後まで同胞のために金言を残そうとする森永氏。命を削りながらも、経済アナリストとしての使命を全うしようとする姿には、深い感銘を受けずにはいられません。今回の動画の感想や、扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そして、この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。